エリス、ムッシュミラボ。エリス、エリス、これは見つけた時にはもう私じゃ。分かってるさ。だがすぐ評議会に報告しないと。行こう。ダメ、私は信用されていないもの、犯人にされるだけよ。そうだな、その通りだ。どうするつもり？真相を突き止める。ハンカチだ。女性のハンカチだ。するとパリの高貴な女性の半分が容疑者になるわね。使用人が覚えているかも。何それ？武器。君の父もこれで。テンプル騎士団の記章よ。なぜここに？分かってきたわ。訪問客を待っていたようだ。誰？マスターケマル。兜、知らなければ気づくことはできないでしょうね。テンプル騎士団の手口だな。誰でも使える毒だけど、そうね。あるの？おや、ムーシュ・ドリアン、どんな用件かな？ミラボーが死んだ。死んだ？殺されたんだ。この協定がうまくいかないのは分かっていた。評議会を招集しなければ。エリスは関係ない。命を懸けてもいい。もう少し時間をくれ。必ず犯人を見つける。いいだろう。明日の朝までだ。それ以上は待てん。ミラボーがトリカブトでやられた。毒か。言うまでもないが、テンプル騎士団がよく使う手口だ。分かっている。あれほど強い毒は一体どこで手に入るんだ？医師なら希釈したものを処方できる。私もトリカブトチンキを服用していてな。規制は厳しいのだが、マレ地区の見て見ぬふりをしてくれる薬剤店に処方してもらっている。どうも。調子はどうですか？Je parie qu'il va se rompre le cou. Eh?
助けが必要かと思って。相手は薬剤師一人。こんばんは。ちょっと聞きたい。またか。さすが。待て。おい、お前戻ってこい。止まれ。待て。放っておいてくれ。やめてくれ。ちょっと聞きたいだけだ。何の話だ？あんた、あいつの仲間だろ？頭巾の男の。あいつってのは一体誰だ？教えろ。知るもんか。顔は一度も見ていない。ああ、毒を渡さなければ殺すと脅された。俺は何も聞かなかった。ほんの少しだけ在庫で取ってある。奴はそいつをすぐさま奪って2回目の受け渡し場所を指示してきた。2回目？これだ。それしか知らない。本当だ。もう行け。自分の孫にこの怖い話を聞かせてやれ。それで？黒だった。殺人者に毒を渡してる。しかも頭巾をかぶっていたらしいぞ。ま、いい話には裏があるものよ。仲間の誰かが裏切り、私を陥れようとした。ここ、奴が取引をした場所だ。行きましょう。